お疲れ様です。ラストです。今日はこちら超高回転ゴブリンマシンミラーやっていきます。さあ、このゴブリンマシンがですね、もう壊れどころの騒ぎではないよと、クラロはね終わらせてしまう可能性がありますよというわけでね、今盛り上がってます。大変、はい、いい意味でも悪い意味でも、だいぶ悪い意味かな。はい、常にロケットを打ちながら進んでいく。で、通常の攻撃力もある程度あって HP も硬い、どうやって守んねんと言ったところで、ゴブリンマシンしかいないんで、まあそんな最強なゴブリンマシンを高回転で大量に出せば当たり前に強いです。はい、まあ、みんなこれです。みんなこれではあるんですが、まあ中身をね、ちょっと今日は高回転面にね、はい、なんかペッカとかが入ってるゴブリンマシンが多いんですけども、はい、そこにも戦っていけたらなと思います。はい、いやもう地獄か。はい、警備もう一回リボン置かれるかどうだろうね。はい、置かれましたね。まあここまではもう仕方ないんですよね。ここまではなんか当たり前というか、そのこのゲームの基礎、はい、チュートリアルですよね。エリクサーポポ置いてから始まるんで、でこれゴブリンマシン多分2体出した方が絶対強いんで、他で回してゴブリンマシン、ゴブリンマシンで、1.5 倍のダメージ与えるゴブリンの呪いをやってみたいな感じかな。多分これでだいぶ削れるんですよ、このペッカとか。で、深海室とかもやっちゃって、なんかすごい、もうなんかね、何がどうなったんですかこれみたいな感じではあるんですけど、はい、守りはしたっす、一応。うん、よくわかんないけどね。よくわかんないけど守りはした。で、あのレースでペッカがきついっていうこの事件ね、いやマジこのね 1.5 倍ダメージ与えますよみたいなやつが強い。でゴブリン生まれるやつね、この呪文がさ一番悪いかもしんない。一番悪いじゃないか。ゴブリンマシンのこれ飛んでん、両方とも悪すぎるわ。よいしょ。さあ、ペッカありにもね、今んとこなんとかなってるんで、はい。またエリポン置いて、相手もエリポン置いて、はい。マシンマシン。マシンマシンゴブリンの呪いレイジで、勝ちです。行くぜ。いや、エリポン一応強気な。これどう？やばいかな？いや、守ったら勝ちよ。やるぞー。どっちのゴブリンマシンが強いか戦おうぜ。俺の機械の方が絶対強いぞーって。適当にだけ取れたら熱いよな。でゴブリンの呪いしてゴブリンが出てる。やばい、うわすごすぎる。えゴブリン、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 いやはしまいからプリンセスを出すだけの結構幸せな環境ではあったんだけどな。なんかだいぶマシに見えたな、前シーズン。前シーズンゴミ環境やとか言ってたけど、みんな、俺も含め。絶対前シーズンの方がマシなんだよな。っていう。これさ、ミサイルさ、どうなんだろう。あ、帰ってくんや。それ嫌だな。はい、はい、はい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 っつってロケット食って、お前はロケット弾き弱いだろ、何やってんねん。さあ、でこれキング起動本当にする意味あるかな、一応しとくか。よし、あいだロケット奉仕文句だ、面白いね。なんかいろんなゴブリンマシン入りデッキがあるね。ホグが入ってたりもしそうだけど、
ないかな。あーボイド、ボイドしょっぱいな、だいぶ。一瞬足前で止めたりも面白かったり、全然か。お、え、めっちゃ良かったりした。レイジやだな。え、何この進化スケ防衛、セクシー防衛来てる。さあミサイルぶっぱまーん。ちょっと進んでくれればね、あの相手のタワーにねダメージ与えてくれるんだね。オッケーオッケー。ふふ強い。でこれはボイド警戒すら打たれないわけない。え、できました。はい、本当に。からのあとはもう組むだけ。えぐだから文句ちょっと強そうじゃない。嫌なんだけど。あ、ごめんなさい、なんかミサイル撃たれそう。これやばいな。どっちが強いんだろうね、この始めぶっぱ対決。でも進化スキャイスピアンだ俺実は。で 1.5 倍ダメージやって、え、あ、全然勝ったわ。やばすぎる、やまたにねや、なんじゃこれ。逆に難しい、その何をどうすればうまいんだ。逆に勝てなくなったよな、なんかわかんないもんな、違いの出る部分が。でまたエリポンですよね。終わってはいる、マジで。エリポンちょっとダメージ与えとこうかな。まだし、でもっかい。やだー、幸せってこういうこと。まあいいよ、仲良くして。ゴブリンいる。危ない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 。痛い痛い。とかその距離から殴れんの？強すぎん？思ったより遠距離だよな。まあ置くしかないか、流れ的に。もう一回置こうかな俺。ちょ、エリクさん漏れすぎる。俺のエリポンがさっきのマジやばい。俺の置いたエリポン無意味になっちゅう。何これ、やだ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 、もう何これ、やばい。さっきまで置いたエリポンどこ。あー終わったこれ、何これ。ちょマジで俺クラウンは下手になったっすわ、多分下手になったんかな。下手になったがすわ多分。やすぎるこれ、見てえな。おいどうすればいい、なんだこれ。ああミサイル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 。よし、同じ完全ミラーまであったか。負けました。はい、わ難しいな、クラロワって。クラロワっていうゲームみんな難しいよ本当に。どうやったらこれで世界一になれんだ。
何よ、どうすりゃ俺はこれで世界一になれんだ、教えてくれ。よいしょ、ゴブリンマシンね。まずあのゴブリンマシンどうやってしばけばいいんですかっていう、しっかりねこの 1.5 倍ダメージ入るゴブリンの呪いを打つのがね、やっぱユニット対決勝つ上では大事で、ロケット打ってこれが 1.5 倍入るんだね、通常より。いやこれが強いで、ゴブリンが生まれてみたいな。 OKOKOK、 このねロケットのダメージにゴブリンの呪い、この組み合わせよ。この組み合わせが強いんよ。で一発、はい、話早い。約600ダメね。 600? 今ので600ですって。あともう4回よ、タワーの価値が。いやね、これでエリポを回すのがいいんかな、わかんねえな。ちょっとちょっかいかけて、ポトン、リトルプリンスや。まあ、リトプリとかも気づいたらあれよ。気づいたらいなくなってるぞ、あれ。呪いもかけてね。あ、これ別にこういうのでいいな。ゴブリンマシン1体でもいいや。おお、え、強っ。ゴブリンマシン、ゴブリンの呪い、レイジ防衛が意外と最強かもね。なんか守れるね。 1.5 倍のダメージ与える。強すぎんだろ。やばいかな。いやでもこれね、耐えれると思うんだよな、ゴブリンの呪いで 1.5 倍入るだって。やばいかこれ。一旦その状況が理解できないが、まあ遠距離から出すの大事よな、ミサイル撃つもんね。逆に相手の 1.5 倍も強すぎる。おりゃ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 ー、この辺 1.5 倍ね。やば、はい。やばすぎる、面白すぎるかこれ。今までで一番おもろいかもね、おもんなさすぎて。今までで一番おもろいよこのグラノは、マジで一番おもんねえから、一番おもろい。それがどうすんだ。ああ、なんもねえし、エリポンもあれもねえや、どうやって守んねん。どうするよこれ、どうするこれ。いやもうゴブリンの呪い強いんだよな。ダメージ 1.5 倍。 1.5 倍って何？ペッカってあんな弱かったっけ。よしよしよし。今の状況をひっくり返せんのがね、よろしくはないよね。まあエリポン置くか俺はね、おとなしく。俺は俺ができることをやる。マシンが強い環境ならおとなしくマシンを使うよ、それで勝てんならね。よいしょ。いや、抗いたい気持ちもちょっとあるよな、このマシン環境をさ、マシン以外で戦っていく勇者になりたい気もするが、ちょっとやってみるか今度。抗えんのかな。いやこれ 1.5 倍マシやばいよこれ。いや削られすぎー。 OKOKOK、 コール？君は凍んないんだね。さあマシン対決し行きましょう。でも俺の方が先に受けるだけなんか、これ不利だな。真正面に出しよかったでしょ。おお、ラムライダーは足速いからよけれちゃう。
まあこれ多分 1.5 倍のやつをねやっとくのがいいんですよね。スターフェニックスワンパン、ワンパンじゃねえんだなんで突破はできたか。よーし、いっぱい出すぞいっぱい出すぞいやペッカにも戦えるのいいな。でも呪文打ってあとは呪って、やっぱ呪うことが大事。呪うことによって、ね、ペッカが結構ね脆くなるよすんごい本当にもろくなるよこれで。レジ打って俺ロケット早く打っていろんなとこにかますな。そのやば距離感バグっとるやオーマイグッネス、救いようがないか。まあなんかもう下方じゃなくていいよな、いっそのこと。間違えましたぐらい間違えました、ちょっと。はい、私は4月1日だと思ってましたぐらいの、間違えちゃったぐらいのね感じのがギリ許せるんだよな。ああ、これなんか豚じゃない、ゴブリンになっちゃうんで出しにくかったな、すけ。これ抗いじゃない？相手のデッキもしかしてマシンがいないみたいな。マシンがいないぜ、来る？スピスピ。マジでマシンいなかったらかっこいいよ。あー、いや、いるかもしかしてマシンがいそうなエリポン出てきたな。どうだろうね、ワンチャンいないけどね。ああああ、いないわけないか普通に考えて、普通に考えていないわけなかったわ。きついよな。ああ、もうゴブリンの呪いやっぱ強いな。まあ、エリポン置きたい気もしたんですけど、形を組んでみるのも面白かったりで、相手の両サイとかもなんか刺さっちゃったり。この時点で相手は防衛のコツ使わないといけないかなと思ったら、この呪文がいるんだよ。なんで俺はこんなにイカれて相手全然入ってない。なんで意外と相手のさあれがうまいな、その俺のゴブリンの呪文がさ当たんない。あ、でもこの辺返しはなんかうまかったな、相手うまかったよねなんか麻痺してきた。いや、今のあの俺のゴブリンの呪いの位置をもうちょっと工夫すればみたいな感じか。でこの辺に打っちゃえんだ。はい、なんかタワーにもね、なんかせっかくなら入れちゃおうみたいな、やっぱ欲が出ちゃうんだ人間。いや、今の相手はうまかったな。今までで一番うまかったんじゃない？このマシンの使い方。おう一番うまかったけどな。マシン慣れしてたな。よし。ああ、こんにちは。
俺らって仲良くなれそうじゃない？そんなことないかな。よいしょよいしょ。パターンっつってエリポン置いて、あれをマシンと呪いでね。マシボエムスイの。いやマジでよくわかる。あ？諦めんの早ない？イエーイイエーイ最高。クロロ最高最高。エリポン置いて。やだー、その見たくない。やめて、エリポン置かないで、エリポン置かないで、練習取らないで、手玉回ししないで。一緒に。お、やばい、こっちにかぶったのはやだ。でも相手1コス3枚でしょ。いやーマジでマシンにボコられんのかな。いいスピードで回復してあげて。でも俺のエリポンが、お前エリポンだけ手出すなよ。え、なんかおもろくあったか。無理やりゴブリンにしてやったぜ。え？うん？ごまかんのかな、もしかしてこっから。難しい。クラロワって難しいだよね、本当に。これ 1.5 倍くらいダメージ入るのやばすぎる。お？ペッカを突破したらまた話が変わって。お、すごい、え、強っ。それ突破すんの。いけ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 、マシン。お前ミサイル撃つよ、だって。はい。で、もう一回。ピューン。やばいね。最高よね。射程を直しても足りないか。まあ、最低条件か。ダメージ落とせばだいぶ解決はするか。エリポーンマシン、エリポーンマシン呪い、エリポーンマシン呪いレイジ。これ置いたらまずいか、もしかして。いや、マシンのロケットと呪いで意外と耐えれるもんなんですよね。はじめペッカだけ勘弁。あ、当たり前か。俺どうしたらよかったかな、教えて誰か。僕どうすればよかったんだろう、一体。やだーやだ、俺負けたくないけど負けた。僕ってどうすればよかったのかな。僕の攻めこれで正解かな。いい攻めできたよね。あの、やばこれ。え、ムンバズ惜しい。
の攻め良かったかな。どうすんだこれ。エルポンだったかな今。ミサイルドーン。グロい。やばすぎる。イエーイ。いやなんか本当に本当なんかごめんなさい。こんな動画しか出せなくてごめんなさい。クラロを楽しみにしてくれてたみんなごめんなさい。なんかこんな動画しか出せなくてごめんなさい。ごめんなさい。これで突破できちゃうの。なんでだろう。なんあ。やだ。やだ。お前ら全員俺の味方になれ。え。え。うおー。え。え。なんか。これ後出し強くね。呪い。呪い。すごいねえ。ゴブリンの呪いもすごいねえ。君だよ。ゴブリンマシンが下放された次の標的は。君も下放対象だからね、どう考えても。ニコスト。いや、やっぱニコス便利だな。呪いとレイスとの組み合わせもね、強いしね。さあ、これはもう。マシンマシン呪いでロケットロケットのダメージ 1.5 倍 1.5 倍よ。ロケット3発撃つみたいなもんよこれで。正直呪いとアイスピとイースピで、はい、もうペッカやばお。一瞬理解が追いつかなくはなるが、そういうこと。勝ちました。一瞬どうなってんのか、この戦い俺が制したのか負けたのかどっちか分かんなくはなるが、はい、勝ちました。あーマジでマシン呪い1コス適度に添えてレイジ打っときゃ。へえ。へえ、そっか、そうなんだ。さあ、いらっしゃい、どんぐり、コロコロ。マシンも、のこのこ。エリポン、立てまして。お、ブラスターや。私、ブラスターとかもいいな。なんか、その、一応、ダガガルもね、解放されたんで。そういう部分ではさ、なんか、ね、マシン多いし、ブラスター増えてもいいかも。まあでもゴブリンの呪いとかにちょっと弱いよなみたいな。え、見たいそれ。みんなやめてー。打たれなかった。でけー。え、てかポイズンなら珍しくない。フェニックスかー、ちょっとやだな。通常攻撃がね、空に攻撃できないんでね。あ、まあブラスターで単発に強くしてってことか。で小物ケアポイズンでしばく。ふふ、いくよ。でもこれあ強それ。これやだね。ペッカポイズン。めっちゃね、このゴブリンマシンを意識してんの。でもなんか勝てそう。なんか
なんか勝てそう。勝てんのこれ。いや、マシンミラーしてくれた。やべえ、これめっちゃゴブリンになるけど、君らもゴブリンになる。やばいやばすぎる。撃て放て。これ買ったんじゃない、さすがに。なんのかな、野良いがでもやっぱ強えな。呪いが強いが、ああもっとミサイルも強いんだよな。ミサイル撃ってくんねえかな。あおもろいな、ゴブリンマシン。削りが強すぎるな。よいしょ。強いなんて言葉はもうふさわしくないか。収まりきれてない。やばい、エリポンミラーできないの渋いな。ってことはゴブドリマシンも序盤からいっちゃって、え、文句とかぶってる。これ熱いけどな。なんかマシン結構綺麗な防衛をされる未来もあるんだよな。撃て撃て撃て。よし、勝ちました多分。あのゴブリンの防衛ちょっと強いんだよね、マシンに。マシンゴブリンに弱い、意外と。そんなこともねえか。あ、これずっと撃たんかな、タワーに。撃て撃て、いけ。撃たないんだその距離、撃たないんだその距離は。もう一歩進めばぐらいか。いやでもなんかなんか勝てそう。エリポン置いてね。容赦ねえかな、スケルトン単体に持つかなこいつ。いやーこれ結構削んないかな。しかもその文句で止めた方がロケット撃ちそうだ。鬼近距離には撃たないかな、迫撃砲理論。やべえかこれ、固めとくかこいつ。なんか反射されそうな。やべ、文句やば。なんかこっち見て、同じかこれデッキ。あ違う、文句俺は全然記憶が。やべえこれ、なんかちょっと追いつかれそうになってるの納得いかねえしな。やべえ、めっちゃ跳ね返ってきてるわ、まずっ。まあ、ここは跳ね返ってこないんで、いやお互いもすごくなる、これに関しては。いやー攻撃速度も速いからな、進化付けも気づいたら解けてんだよな。ごめんね。君はゴブリンだよ。え、なんかマザネクももう存在価値なしみたいな、なんないですか。あいつ4コスかかるけど、この呪文2コスでいいし、範囲選べるし、1.5 倍ダメージ入るんですけど、もしかして自然とマザーネクロも消滅しました。ザップーふふ。こうやってな、活躍してきたカードたちの居場所はなくなっていくんだろうな。
まあ次の緊急火砲でどんぐらい変わってくれるかですかね。はい、登場した3枚が火砲してくれなきゃ意味ないけど。え、それ嫌すぎる。なんで？おお、えだもん。全然いいな。ね。なんかペッカボンバーか。ボンバー強いな。だってゴブリンマシン出せば強いからって、1コスマシンしかいねえもんな。ボンバー1コスワンパーできるんで。めっちゃ強いんだけど。本当にごめん。やばい。え、これなんか事故れそうじゃね。すんごー。しかも相手あるやん、あのブラスト兵器やつだ。あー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 、ブラストだから何もできねえやん。はい。え、うわ、順調した。なんか俺もう今までで一番難しいと思ってたんで、なんかちょっと嬉しいな。今までのクラロで一番難しい環境来た。はい。ってことで、こちらね、爆速マシンデッキ強いので、皆さんもやってみてください。では、お疲れ様でした。またね。